はい、どうも始まりました、ノラでございます。今日は、はい、日曜日はクイズの日ということで、本音の心理学やっていきましょう。まあ、心理分析クイズですね。いや、これ面白いんだよね。結構ハマってますね。はい、スタート。おー、なんかいきなりいかつい人からですね。はい、問題ですね。男女数人での飲み会、上手に立ち回る女性に対して彼が言ったモテそうだよねに隠された本音とは。あ、まあこういうふうに、まあ、状況ある状況があって、その状況で、まあ、こういう人がこういう場面で、まあ、こういう発言をしている時は、まあ、内心どう思ってるでしょうっていう当てるゲームなんですけど、まあまあまあ、まあ、選択肢でこれも当てはまんじゃねっていうのもあってですね。そう、そうなんですね。まあ、心理をズバッと言い当てるってよりは、まあ、どっちかっていうと一番腹黒い回答を選んでくって感じですね。まあ、毒がありそうなね、まあ、裏側、本当に表に出せないような、なんか裏側でしか言えないような発言を、まあ、言葉の裏から読み取っていくっていうゲームですね。いや、面白いんだよねこれがね。問題もいいしね、解説も面白いんだよね。はい、まあ1問目いきましょう。飲み会にてモテそうだよねといった発言、上手に立ち回る女性に対して、まあこのなんだ条件、この人に対して言ってるってのも結構大事なんだよね。で、数人での飲み会ですね。モテそうだよね、男慣れしてるなー。あー、そうだよね、多分これだよね。お前みたいな女嫌いだわまあまあまあ、人の好みはそれぞれですからね。これですね、まあ、モテそうだよね、まあ男と付き合うの慣れてそうだよねみたいな感じだよね。あ、モンハンだ、面白そう。アクションゲームやりたいな。あ、まあまずは、はいすごい顔、男慣れしてるな、女性経験ゼロなのがバレさそうなんだ。まあいかつい顔してね。あ、友達の誘いで、まあ、初めて来てみたのかな。正解は男慣れしてるなーです。ド直球で男慣れしてるねとは言えないので、モテそうというオブラートに包んでいるのです。あ、なるほどね。男慣れしてると思われた時点で、あなたはもう本命候補から外されたと思っていいでしょう。ああ、そうなんだ。なぜなら男は最初になりたがる生き物だから。ああ、まあよく言うよね、男慣れしている女性は遊び相手としてはよくても、本命として付き合いたいとはなかなか思わないのです。あ、なんか浮気されそうっていうかね、なんかそう乗り換えが早そうみたいなイメージあるのかな。まあ男だろうと女だろうと、なんかそう遊び慣れてそうな人はうーんってなったりするよね。まあそれをまあ踏まえた上で付き合ったりもするけどね。ああ、なるほどね。次行きましょうかね。はい、次の問題ですね。まあ今日も10問ぐらいやりましょうかね。なんか残り20問ぐらいなんで、まあ今回とまあ次回で終わりって感じですね。いやー、心理分析で楽しいね。はい、問題ですね。まだ付き合ってはいないけどいい感じになりつつある男女、ショッピングデート中に彼が言ったどんなブランドが好きなのに隠された本音とは。あー、ブランド、相手の好みを知るのかな、それともブランドに詳しかったら、あー、金がかかりそうだなみたいな感じ。金がかかる女かな。あー、一番毒ありそうなこれですね。このお店の服かわいい、どんなブランドが好きなの。あ、これ男性か、男の方かなんか可愛い髪型してますね。おしゃれさんだね。プレゼント選びの参考にしようかな。まあ、プレゼント選びの参考にしようだったら、ブランドじゃなくて、どんなブランドじゃなくて、何系が好きみたいな感じだよね。かっこいい系なのか、かわいい系なのか、みたいな。レトロ系なのか、アンティーク系なのか、みたいな。意味一緒だわ。アンティーク系がいいのか、まあ、近代的なのがいいのかとかね。そんな感じのを聞くよね。ブランドを聞いてるから、まあ、ブランドに詳しいのかなみたいな。詳しかったらは金かかりそうっていう感じだよね。こだわりの強いタイプかな。まあまあ、合ってるけど、合ってるけど、まあ、若干遠い感じだね。まあ、金がかかる女かなって感じですね。まあ、ブランドを聞いてるってそういうことだよね。はい、正解ですね。すげえ青ざめてる。高額ブランドが好きで趣味が買い物。金のかかる女かな。なるほどね、そのブランドのグレードというかね。でも分かるってね。まあめっちゃ高いとこのブランドだったら、うわー金かかりそうだなーっていう感じはするね。はい、正解は金のかかる女かなです。好きなブランドを聞くことで、あなたがお金のかかる女性であるかを探ろうとしています。なるほどね、高級ブランド好きはお金がかかるので敬遠されるでしょう。ただしここで嘘をついたところで幸せになる可能性は低いので、正直に答えた方がいいかもしれませんね。だって、まあメジャーなとこ行っとけばいいんじゃないか。ルイ・ヴィトンとか、そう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 、エルメスとか、そう、まあなんか注釈では、まあ普段はあんまりブランドはこだわってないんだけど、強いてあげるななみたいな感じで、なんかメジャーなとこ行っとけばいいんじゃないですかねっていうね。はい、まあ、探りを入れられてたらね。はい、3問目ですね。ルックスも中の下だしなんかすごいすごい質問だね。
不器用なのに意外とモテる彼。あーいますね。はいはいはい、不器用なんだけど人付きはあんまりなんか上手くないんだけどね。まあそういうのは母性をくすぐったりするのかな。はい、気になる女性に対して彼が言った今度ランチに行かないに隠された本音とは。へえすごい格好。うん、中のげ、うん、げ、なんだろう、容姿、あどっちかというと格好とかなのかな、髪型とか。中のげというよりルックスは、まあ、まあまあ着てる格好とかも含めてルックスか。あーなるほどね、素朴な感じなのかな。今度ランチ行かないこの絵と言ってる単語があんま合ってないんだよね。昼ご飯食べに行かないみたいな、ご飯食べ行かないみたいな、あ食事に行かない、まあなんか何でも合わないね。後ろなんかお花咲いてますね。僕の悩み聞いてよ、俺は本気です。あー相談に乗るよ、飯おごってよ最後のなんだろう、ちょっとわかんないね。気になる女性に対して言っただもんね。あー不器用なのに意外とモテる、不器用なのもまさかわざと演出。うん、俺は本気です、悩みを聞いてよ。まあ、ご飯、なんだろう、でも好きな女性に悩み、なんだろうね、相談に乗るよ。あすげえなんか上からだね。まあ相手がなんか悩み事があるならまあまあ優しさで言ったりはするんだろうけど、そんな条件ないもんね。まあ本気ってことかな。はい正解ですね。まあ珍しくなんか真っ当というか腹黒くない回答ですね。あめっちゃキラキラしてる、俺は本気です、人気店予約したよ。だからなんか言葉の端々が容姿と合ってないんだよね。まあまあまあそれも偏見か。容姿に合った発言ってなんだろうね、なんだろうね、わかんないね。まあこういう虫取り持っててこの発言してたらなんかおーそういうキャラなんだみたいな思っちゃうね。はい正解は俺は本気です、ですですですが並ぶと言いづれえな。昼間のデートのお誘いは本気度が高い証拠。あそうなんだ、へえ。お酒の入ってないシラフの状態で会って話がしたいと考えてるはずです。あー本気、あーまあ酒の力に頼らずストレートに行こうってこと。あーいや男らしいですね。逆に遅めの時間に飲みに誘ってくるのは終電を逃させてお持ち帰りしようという魂胆なので要注意です。なるほどね、終電逃しちゃったって言わせたいっていう。でもそれはまあ結構警戒されるんじゃないか。はあなるほど、昼間に誘ったら真っ当で夜だとちょっと下心あんのかなみたいな感じなのか。でもそれはちょっと疑いすぎではないか。まあまあまずはい次行きましょう。はい次の問題ですね、4問目かな。はい、同棲中の男女、毎日頑張る彼女に彼が言ったたまには甘えてよに隠された本音とは。あー頑張り屋さんなんだね彼女、メガネの人ですね、キリッとしてますね。たまには甘えてよ、頑張りすぎないでね、毎日お疲れ様、もっと頑張れよたまには俺も甘えたい。あーなるほどね、なんかあれだね、性格いい問題が続いてますね。もっと頑張れよはすごいね、たまには甘えてよ、これじゃ伝わんないよね、毎日お疲れ様、頑張りすぎないでねってことかな。たまには甘えてよ、たまには俺も甘えたい。あーそうか、彼女が頑張ってるからなんかそうか、自分からは甘えられないってこと。向こうが甘えてきてくれるならこっちも甘えられるのにってことかな。あなんか可愛いね、なんか可愛いな、可愛い問題。あこれですね、甘えたいから甘えてきてよってことね。なるほどね、バブーだって。うわーこういう、でもこういう感じの甘えは嫌ですね。うわ指しゃぶってる、たまには俺も甘えたいだって。いや甘えればいいじゃんねっていうね。まあ、いやはい正解ですね、たまには俺も甘えたいです、たまには甘えてよというのは本心ですが、それと同時にたまには俺も甘えたいと思っています。なるほどね、男のプライドが邪魔をして正直に甘えたいとはなかなか言えないのです。甘えたいって言ってから甘えるの？それもなんか気持ち悪いね。まあ楽しくわちゃわちゃ遊んでて、まあいい感じになったとこで甘えに行くとか自然になら分かるけど、甘えてもいいって言って甘えに行くの？まあまあそれも相手によるか。相手がめっちゃ好きなタイプだったらドキ嬉しいってなったりするかもしれないけど、ちょっと抵抗ありますね。はい、だからまずあなたは甘えさせて次に甘えさせてもらうチャンスを作ろうとしているのです。なるほどね、恋愛持ちつ持たれつ互いに寄り添う気持ちが大切です。なるほど、まあまあそうだね、まあ人間なんだから生まれた環境も育ってきた場所も見てきた世界も違うんだから、まあ価値観が微妙にずれてたりするのはまあ当たり前で、まあそこを責めててもしょうがないってね。まあそういう感じですね。はい次行きましょう。はい次5問目ですね、付き合ってはいないけど夜のデート中の男女、ふと彼が言った明日は朝早いのに隠された本音とは。あ付き合ってはいないけど夜のデート中の男女、あワンナイトラブってこと。明日は朝早いの、
今晩遅くなっても大丈夫ってことだよね。わした心ですね。まあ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 。早く帰りたい。うん、早く帰れよ。すごいな。ああ、なんか嫌なことでもあったのかな、デート中に。いやー、やっぱこいつ無理だわ。でもなんか揉めんのめんどくさいし、みたいな。明日は朝早いの？早いなら早く帰った方がいいよ、みたいな。毒がある方の方がいいのかな。今晩遅くなっても大丈夫だと普通だよね。まあ、付き合ってないけど夜のデート中の男女。付き合ってないけど、なるほど。もうちょっと長くいたいってことかな。あ、これでいいんだ。へえ。なるほどね。舌出してる。怖っ。今晩遅くなっても大丈夫だって。遊んでる感じしますね。正解は今晩遅くなっても大丈夫です。あなたのことを心配してるように聞こえますが、本当はワンチャンあるか探っているだけです。こういうタイプは終電間際にこねる可能性があるので、早めに退散するのがおすすめです。だって。へえ。いいじゃん、もうちょっと遊んでいこうよ。ああ、終電逃しちゃったね。どうするみたいな。いやー、やだね。そういう男ね。気持ち悪いね。まあ、女の人も女の人だけどね。付き合ってない人とデートに行く。ワンチャンってもおかしくないというかね。いや、それは男の発想なのか？単純に仲良くなりたいからデートに行く。まあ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 。はい。考えてもしょうがないですね。次行きましょう。まあ、6問目ですね。同棲中の男女。彼が彼女に対して言った、一人でいる時間が落ち着くんだよね、隠されたのねとは。あー、これわかるね。が、まあ、好きだけど四六時中はいたくないっていうね。自分の時間も欲しいというかね。はい。たまには俺が家事やるよ。そう、外に遊び行ってってこと？じゃ、家事溜まってるけどどうするの？あー、やっとくよやっとくよみたいな。いやー、ちょっとなー。これはないな。ちょっと よくわかんないですね。君に出会えてよかった。君に出会えてよかった。そんな伝わないよね、これだとね。一人でいる時間が、放っておいてほしい。ずっと一緒にいようね。いや、なんか他の選択肢はもうないね。消去法だよね。放っておいてほしいですね。ずっと一緒にいようね。なんかな、一人でいる時間が落ち着くんだよね。まあこれだよね。これ以外ないね、今の選択肢ね。はい、正解ですね。正解は放っておいてほしいです。なんか目が点になってる。彼はあなたと過ごす時間も大切ですが、それと同じくらい自分の時間も大事にしたいと思っています。ああ、そうだよね。だからやんわりと一人の時間が欲しい、放っておいてほしいと伝えているのです。放っておいてくれよって言われたらショックですもんね。不器用な男なりの優しさを感じますね。まあでもこれ言えば大抵はなんだろう、伝わるんじゃないかな。まあでもメンヘラの子とかもいたりするからね。なんで一緒にいようよみたいな。なんで突き放すのみたいな。ちょっとまあそれが可愛いっていう人もいるんだろうけど、いやー、俺はちょっと鬱陶しいのもダメですねっていう自分語りしてますね。はい、まずどうでもいいですね。次行きましょう。まあね、一人の時間大事だよね。はい、次の問題ですね。次で6問目 ?7 問目かな。はい。はい、問題ですね。モカマバーで働く彼。お客さんの女性に対して言った、寝入りすごいねに隠された本音とは。こういうのにも言葉の裏あるの？普通に褒めてるんじゃないの？すごい格好。すごい格好。いや、オカマ鍋すぎじゃね？いや、でも綺麗な、最近のオカマって言ったらあれだけど。まあ、オカマバーか。まあ、でも芸能人に、まあ、テレビに出てるオカマさんはあれか。ヘアメイクさんがついてるからか。普段こういうオカマバーとか、まあ、行ったことないんですけど、行ったらこういう人がいるのが普通なのか？髭を隠さないみたいなね。すごいな。すごいイメージだね。あ、間違った。変なとこ押しちゃった。問題は、ネイルすごいに隠されたもんでね。料理はできなさな。なるほどね。おしゃれだね。センスないね。ああ、男運なさそうだね。最後のちょっとわかんないですね。料理はできなさそうだね。だね。ああ、これっぽいですね。あ、こういう嫌み言ってくれる姑さんいない？なんか、テレビとかであるよね。何その爪。そんなんで料理できると思ってるの？みたいな。これですね。あ、これですね。鼻で笑ってる。料理はできなさそうだね。すごい顔。2の目？何これ？ローマ数字の2の目？こんな人いるんだ。こんな人いるんだってコメントもあれだね。はい。正解は、料理はできなさそうだねです。はい。ネイルおしゃれだねではなく、ネイルすごいね。あー、確かにね。すごいねと言ってるあたりに闇を感じます。なるほど。つまり、そんな爪で料理できるの？できないよね。あー、もろですね。シュート目みたいなね。という皮肉が込められているということです。なるほどね。はい、次の問題ですね。合コンで一人の女性を狙っている彼。ああ、そうなんだ。そろそろお開き。そんな雰囲気になった時、彼が言った、俺の家で映画見ないに隠された本音とは。なんかめっちゃおしゃれというかね。チャラそうな人ですね。遊び慣れてそう。今何問目だろう。私ってブスってあった。
モテそうだよね。だから1,2,3,4,5,6,7、今8問目ですね。これ入れてあと3問ですね。はい。俺の家で映画見ない？まあまあどうだろう、でも女の人に似てるから映画なんてただの口実さ。なるほどね。いやー下心満載ですね。そういう問題多いね今日ね。付き合ってくださいは違うよな。もっと君と話したい。あーまあまっとうな理由でいるともっと一緒にいたいみたいな感じなんだろうけど、まあこれはまあ一番ひどい問題っていうかね、腹黒いのを探すからこれですね。はいはい、正解ですね。モンハンだ、いいな、楽しそう。はい、次行きましょう。映画なんてただの口実さ、目がめっちゃギラギラしてる。はい、正解は映画なんてただの口実さです。映画は女性を自分の部屋に連れ込む口実にすぎません。あーそうだよね。ほら聞こえてきませんか、彼のはやってんな、お願い先っぽだけという声がうわー、どしもネタどしもネタ突っ込んできたね。うわやってんな。まあそういう系のアプリだもんね。うん、まあね、まあこういうおふざけ系ではまあわりかし抑えてる方なのかな。お願い先っぽだけ、これ本当に言う人いんのかな。まあおっさんとかノリで言ったりするのかな。まあいいや。はい、次の問題ですね。9問目ですね。その気はない女友達とお出かけ中の彼、お母さんみたいだねに隠された本音とは。ああそうなんだ。でこれ言われるってことはあんま脈ないってことだよね。お母さんみたいだね、鬱陶しいってこと。ポイントカードで財布がパンパン、お母さんみたいだね。うん、しっかり者だね、恋愛対象外です、一緒にいると落ち着くな、俺マザコンなんだよね。あー、まあ、関係値はその気はない女友達ってあるから恋愛対象外ってことかな。お母さんみたいだね、まあ、マザコンだったら褒め言葉になるけど、まあまあ、普通に考えたらまあ対象ではないってことだよね。はい正解ですね。なんか女の人が男の人に対して、まあ、お父さんみたいだねだとなんか一緒にいると落ち着くねみたいな意味になるんだよね。まあ人によるけどね、相手次第だけどね。はいこの子はダメよ。はいママあーデートにお母さん連れてくるタイプいやなんかそれなんかたまにというかたまに聞くけど本当にいいのかな、デートに母親連れてくる。なんかさんま御殿の BTR だったかな、こんな彼氏は嫌だみたいなとかで見たことある気がするけど本当にあんのかな。はい正解は恋愛対象外です、居心地は悪くないのかもしれませんが恋愛対象としては見られてないようです。ああ、恋愛関係への発展は期待せず友達のままでいた方がお互い幸せかもしれません。なるほどね、お母さんみたいだねって言うかな。まあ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 、まあ、そういうことなんだね。はいはい、今日最後の問題ですね。10問目ですね。まだ付き合ってはいないけどいい感じの男女。ああなるほどね。デート中に彼女に対して彼が言った趣味とかあるに隠された本音とは。ああまあなかなかいい感じの男女なんだよね。まあ相手のことを知りたいってことだよね。趣味の話題で盛り上がりたい、束縛体質かな。ん、どういうこと。金のかかる女かな、俺の色に染めたい。あー趣味を、そっか俺の趣味に合わせたいみたいな。まあいい感じであるならば話題で盛り上がりたいなのかな。金のかかる女かな。あー趣味を聞くことで、そっか金がかかるかどうかを探ってるってこと。それはちょっとな、裏読みすぎじゃね。いい感じの男女なんだよね。金がかかるかどうかを気にするかな。この金かかる女かなっていう探りはこの一個前な気がするね。探り、なんだ、出会ってまずなんだろう、どういう人かなっていう探りを入れて、でいい感じになってきて、まあ盛り上がりたいなのか。あーでもまあこのアプリは腹黒いのを見つけるゲームなんで、まあこれでいきましょうかね。あこれですね。いやいいですね、コンセプトがブレてませんね。はい、まあまあまあ腹黒心理分析クイズって俺が決めたコンセプトなんですけどね勝手にね。趣味がパチスロ、金のかかる女かな、すごい険しい顔してる。あーパチスロ好きの女の人か。まあそれは別に気にしないって人もいるんだろうけど、あんまり俺は良くないかな。で正解は金のかかる女かなです。趣味を聞くことであなたがお金のかかる女性であるかを探ろうとしています。パチンコ趣味は金かかりそうだね。お金のかかる趣味は様々ありますが、ギャンブルやオタク系の趣味は特にお金がかかるので敬遠される可能性が高いです。ああそうなんだ。ただしここで嘘をついたところで幸せになる可能性は低いので、あこの解説前も見たな。正直に答えた方がいいかもしれません。ああなるほどね。まあ彼氏もパチンコが好きかもしれないしね。この彼氏じゃないか、この人もね。
まあまあお互いがパチンコ好きだったらね、パチンコデートとかあんのかな。まあまあまあ人によってはあるのかもしれないね。まあ世の中いろんな人がいますからね。はいはい、まあ今日はここまでですね。次ちょっとだけ見ようかな。おー、なんかポケモンのサトシみたいな格好してんねめっちゃサトシじゃん。はい、まあということで今日はここまでですね。今日も楽しかったですね。まあ残り10問かなってことで、はい、次でこのアプリは最後ですね。いや、やりきってますね。心理分析系面白いね。なんかプロファイリングとか、まあ操作のね、なんだ、犯人の人格を当てるみたいな、そういうゲームあったらやりたいんだけどね。まあ徐々に探していきましょうかね。はい、まあということでご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録高評価していただけると励みになります。はい、また会いましょう。野良でした。